乗り場周期です。これから先、大木、三春、花本、船引の順に止まります。途中、三春便は4時56分に着きます。船引5時9分。終点の小野新町には5時34分に着きます。列車は4両目の運転です。お手洗いは2両目と4両目にございます。感染症対策のため、すべてのドアが自動で開きます。ドアにお出しの際は開くドアにお気をつけください。JR 東日本からお客様にお願いいたします。車内は禁煙です。また、携帯電話をお持ちのお客様、マナーの乗り設定を上にするのはお控えください。新型コロナウイルス感染症対策のお願いです。列車内、駅構内ではマスクの着用、できましたら不織布マスクの着用をお願いいたします。また、会話は控えめにしていただきますよう、皆様のご理解を協力をお願いいたします。ただいま JR 東日本では駅や車内の警戒を強化しています。不審なものや気がかりなものがございましたら、お近くの駅係に車掌、警備員までお知らせください。また、車内には SOS ボタンがございます。緊急時はボタンを押して乗務員までお知らせください。担当いたします車掌、大木船引です。次は大木止まります。次の優先 JR にですね、小野新町。大きいです。お出口は左側です。
です。袖口は右側です。